これ。ニキビ？最近寝不足でさ。出たよ、彼氏と夜中までイチャイチャしてんじゃねえよ。別れたばっかだもん。言わせないでよ。心配してんですよ。可愛い友ちんの顔が寝不足でブツブツになったりしたらね、もうね。そんなブツブツって。もうほら、これ。ん？何これ？井戸？そう、この井戸の水を飲むと肌が綺麗なんだって。美肌だよ、美肌。なんで？なんで？私が聞いてんのに。あ、でもほらほら、ここにも霊能記者マリコ姉さん推薦って書いてあるし。もう誰それ、わかんないよ。ね、行こうよ。もう、うるさい、うるさい。行こう。ね、まとりつかないでよ。行こうってば。あ、うざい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 。うちは飲まなくてもお肌プリプリだから。もう潔癖症って厄介だ、ほんと。はい、しょっと。え、何それ、もしかしてテイクアウト？だって美肌だよ、美肌。今日ユミに誘われてパワースポットの井戸に行ってきた。正直あんまり期待してなかったんだけど、着いたらなんか雰囲気良くてすっごい楽しかった。でもはしゃぎすぎたせいか咳が止まんないんだよね。風邪ひいちゃったかも。最悪。風が全然治らない。体中にすごい日焼けの跡ができた。日焼けというより火傷だ。皮がめくれて痛い。トモ、ノート持ってきたよ。トモいないのかな。トモ、トモ、大丈夫？風邪まだ治んないの？これ、授業のノート。トモ、ねえ、どうしたのその手。トモ、ねえ、トモ？ごめんね、ユミ。今は
水、水、喉が渇く、血が出すぎた、水、血が足りない、火傷がひどい、水、水、トモ？トモ？お水持ってきたよ。厚生労働省で